ですか？流すよ。はい。大丈夫なんですかこれ、本当に。え？チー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 ごめん、あっちにいた。食べ、先に食べればいいっけ、うん、これ流れた流れた。食べてから流せばいいじゃん。流れ何が一石二鳥？そうだよ。何かかってないから、中途の。楽しいでしょ。うん。どうすか？おいしい。おいしい。もっとじゃあそっちに行ってから食べる。この醤油がおいしい。なんでやねん。醤油じゃねえし、しかも。楽しみながら食べれていいです。麺がおいしい。麺がおいしい。ねえ。これどうすか？おいしい。流すよ、じゃん。ちゃんと流せるのが、ね、もっと奥流して。あー、来た。なんか止まってね。ああ。待って、まだだよ、まだ。次、チーニーグでしょ。いいよ。口流し。うん。もういいよ。出てきた。ねえ、ないじゃん。ああ。そうめん。そうめん。ほら、そうめん。ほら。あのスペアペリアの。まだやる。帰ってきた。わかりました。なんかあのママがね、なんかちょっと何なんか朝からくだらねえことやっちゅうなと思ったらこれだったらしい。いくよ。え、何食べる？食べる。軽く取ってね。いいな、これ。すげえ。うん？割り箸。これなんだと思う？これ。これ。そうめんらしいんだけど、この。ペットボトル。だって落ちたもん。え、超すげえし。まあ流れではいるけど、あのさっきちょっとあの崩れたんだよこれ。うん。きっとまだ崩れる。今来る前に。ん？今来る前に崩れちゃった。うん。え。はい。流すからね。はい。はい。もう取っていいの？うん。流すから取っていい。はい。ならだよ。とって、え楽しい。うん。来た。もうない。ちな、ちに。ち、座って。立たないとダメです。座ってなさい。そこに来たら取りなさい。血まで流れねえじゃん。流れる。取って。倒れそうなのか。ん？あ。やっぱ重みが、水の重みがかかればちょっと、うん。あ、来た！
工作でこれ持っていけんじゃん夏休みの宿題。そうめんのご飯ってなんで、そうめんばっか食べるってことは。だってさ、そうめんな、そうめんとそれをさ、こういうふうに、今ちょっとしか食べてないからね。あー、美味しい。ネギとか入ってなくね。そうめんだけ。だって皆さんに、ネギとか来たらかわいい。まあ、その成功すると思ってなかったらしい。成功なのかはちょっとよくわかんないけどさ。ねえ、まだいいよ。食べちゃった。レミ取んないで。ちなみにもやってね。レミ取ってもいいじゃん。今レミ食べて。それだめ意味ないんだって。流れてくるのまだないとダメ。うん。もうちょっと入れてんの。レミ、なんで箸ばそうやって口さつけるの？あ、口さ加えるの？悪い癖だよ。ダメ。こうやってもそうやってるよ。ダメだ。どうですか？面白い。もう楽しいっつうかな、面白い。面白い。面白い。ゆっくり、レミ、焦んなくていいからね。まあ、合うんだから、うん、冷たくて美味しい。やっぱり夏はだな、そうめんだね。うん、夏やつがくないな、余裕してよ、ママ随分食べるね、いつもより。まあ、そうめんしかねえからな。どっちになりたいなんて、もう一つだろ。レミしか食べてないよ。えな、さっき食べてるよ。一回ストップ。なし。どうした？ごめん、面白い。レミ、こっちは私たちがくるくるして。くるくるして。今度もっと長いの作る。今度もっと長いの作るか。ね、ママ、ママ、ママ。いや、もうここあんまない。ピーってそこで食べるとか、うん、お外でやったのかな。あ、今度これ下手したら水浸しになる可能性がある。奇跡だよ、こうなって。ねえ、でも絵の匂い置いて。ち、座ってていい、座ってて、座って。いい。ちち、ただないで、ただないで。だって、ちなの分な。だから、ちゃんと譲ってくれるからね。ちちち、流れてくるから、流れてくるから。うん、ちのどこに来たら取ればいいんだから。あー、死ぬな。残念、がっくり。血もそれ食べれないよ。いい、あ、まだあるから、血まだあるから、まだあるから、ね、大丈夫。うん、あ、俺箸口に入れないで。うん、レミ譲ってあげたのに。うん、何なの本当に。お前今日なんかすごい食べますね、うん、食べやすいから食べる、うん、そうめん。だってそうめん次はチーミー行くから。
いいよ、もっと豪快にやってもいいじゃないじゃん。流れねえよそれだから。うん、掴んで掴んで、よーしよしよし。やったやった。はい、今度はレミザトラ。怖いな、なんか見れるかな。です。まだたあれでしょ、足りないでしょ。絵の足りないんじゃない？絵の来たばっかりだから。ち、うん？レミ一番食べてるんじゃないの？うん、ね。あんま無理して食べただないでレミ。どこやって掴んで食べるのが美味しいんでしょ。流しそうめんが楽しい。座って座って座ってなさい。座ってないと何も意味ないから。大丈夫だ。うん。ゼロから借りればいいだけだよ。なんて言ってんの？デミから借りればいいだけだよ。何を借りるの？え、流しそうめん。あ、レミの前に取れってこと？はい、流します。行きます。うん、はい、はい。次、ちに。そっちに行くまで待ってて。座ってなさいって。座ってでも来るから。もうねえな。あと終わりでーす。これで最後。やりましょう。あれ？何？うん、まあどうでした？楽しかった。え？なるほどね。面白いでしょ、うん、ね、楽しみながら食べれるっていいことだね。うん、いやもう一回やりたい。あと一回、あと一回。だからもう流すもんがねえんだよ。ボール流す。ボール流す。ボール流してこうやって振ってさ食べる。楽しかったね。楽しい。え、お菓子流せばいい。じゃあまた今度何か作ってもらうか。違うの今度流して食べようか。お菓子流す？うん、お菓子を流して。なんでお菓子流すんだ、意味ねえだろ。だってお菓子美味しいもん。お菓子流しても意味ないし。袋のままのお菓子をこうやってやって走り取って、そして、うん、こうビリッと開けてあんって食べる、うん、面白いかもしれない、ね。うん、いろいろ楽しめるよきっとこれで。ね、うん、まあまた何このままにしておけばまたできるんだよね、うん。楽しめた、あれな。うん、楽しめた。うん、よかった。でもまだ腹減ってるだろ。あ、こんなに腹減った。うん、すぐ食べる。何？そっか、きな食べようと思った。もっとやつもさ、流しそうめん。よさ、きな食べようと思ったやつもさ、こうやって食べたんだ。あ、ダメ、やめなさい。きたねえな。何やってんだよ。それ取ってどうすんだよ。やめ、いい、いい。やめなさい、はい。なんで？食べ、ね、手洗ってきて。手洗ってきて。パパ、ちなさん食べようと思ったさ、流しそうめんもさ、ここに入っちゃったんだよね。うん、成功したよ、してよかった。絶対これ無理かなと思ったんだけど。結構成功したんです。エナも来てよかった。